はなぜかパリのちょっと奥の方の街に来ました。なぜかというと、ちょうどいいタイミングでもしもし日本パリスのイベントがやってました。家からちょっと歩いてすぐでもないんですけど、2、30分歩いてきました。大好きなカリスマ .com さんとワールドオーダーさんライブがやっているので、今日は場所は名前わかんないけど来ました。中はすごいパリの建築物の中ですね。パリコレの合間に中川はここでちょっとライブを見てパリの思い出作っていこうと思います。